開幕から大炎上を繰り返し、一時は防御率が15点台に突入し、先発の権利も剥奪されてしまったアスレチックスの藤浪晋太郎。5月13日には中継ぎとして待望のメジャー初勝利を記録しましたが、相変わらず投げてみないとわからないと言われる不安定さは解消されておらず、防御率も12点台と高止まりのままです。実はそんな現状の藤浪を元チームメートの能見篤とランディ・メッセンジャーが予言していたのではと話題になっています。今回の動画ではそんな二人の予言めいた発言を紹介しつつ、ルーキーイヤー以降勘違いするなと指摘されたエピソードについても触れていきます。1年目のオフから明暗が分かれていた大谷翔平と藤浪。藤浪は大阪桐蔭高校時代の3年時に甲子園春夏連覇に加え、秋の国体でも優勝し、松坂大輔を擁した横浜高校以来となる史上3校目の高校3冠を達成しました。198センチの長身から球威抜群のストレートを投げ込み、夏の決勝戦で対戦し、その後チームメートになる北条文也は、藤浪のストレートにはびっくりしました。めっちゃ手足も長いので、リリースポイントが他の選手とは全く違います。ものすごく近くで投げられているような感じがするんです。決勝戦の前には、マシンを160キロ近くに設定して、藤浪の対策をしたんですが、明らかに本番の藤浪の方が早かったですね、と驚きの声を上げていました。2012年のドラフト会議で、阪神タイガース、オリックスバファローズ、東京ヤクルトスワローズ、千葉ロッテマリーンズの4球団から1巡目指名を受け、抽選の結果阪神が交渉権を獲得。くじを引き当てた和田監督には阪神ファンから優勝並みの大仕事と大絶賛され、その後話題となる不倫問題についても、藤浪を引き当てたから帳消しと言われるほど、阪神は未来のエース候補の獲得に喜びを見せていました。そしてプロ1年目から藤浪は先発ローテーションに定着し、137イニングを投げ、セリーグでは1967年の江夏豊以来46年ぶりとなる5人目の高卒新人10勝を記録し、日本シリーズ後の記者投票で藤浪が新人王に選ばれなかった場合に連名で特別表彰するとの発表が行われるほど、藤浪は高い評価を受けることに。そしてバラ色のオフに突入した藤浪は各メディアから引っ張りだこの状態となり、各種表彰やテレビ番組の収録に臨む姿が連日報道されました。当時の新聞紙面には、藤浪2年目勝負服、西岡から受賞祝いの高級スーツと題した記事が掲載され、記事内では10勝到達のご褒美として大阪桐蔭の先輩でもある西岡から贈られた高級ブランドトム・フォードのオーダーメイドスーツを来季の遠征移動の際などに着用する意向であることが分かったと、藤浪の着るスーツですら話題となります。藤浪もこの西岡からのプレゼントに対して、剛さんの男気ですね、キャンプが終わったら着させていただくことになると思いますと、まんざらでない様子を語っています。ちなみにこの記事の締めの一言は、グラウンド内では凛々しいユニフォーム姿を披露し、移動の際はスマートな高級スーツに身を包んで颯爽と歩みを進める、まさに猛虎のエース、日本球界を代表する投手にふさわしい光景と言えようと記されており、いかに当時の藤浪がメディアに持ち上げられていたかがわかります。ちなみに同じ年に日本ハムに入団した大谷翔平は、各種表彰に出席する際のスーツを毎月両親から10万円支給されていた生活費の中から捻出しており、藤浪とは全く違う路線を歩んでいました。今年に入ってから藤浪は西岡の YouTube チャンネルに出演した際に、プロ1年目を振り返っており、1年目は正直自分の中で入る前はなんか最後消化試合になるじゃないですか、そこで1試合ぐらい高卒やから登板させてもらえたらいいなと思ってて、そんな即戦力として見られてると思ってなかったので、
1年目は自分の課題を見つけながら最後に登板できたらいいなって思ってたんです。でもいざ入団したらいきなり先発ローテに入って、オープン戦でもそんなことは言われていなかったのでと、やや戸惑いがあったと明かしています。高卒新人として10勝を記録し、いざ球界のエース候補に名乗りを上げると見られていた2年目の藤浪に、早くも苦言を呈したのは当時阪神の左のエースとして活躍を見せていた能見篤史です。そのランニング量で足りるのか、藤浪に指摘を行っていた能見。能見は藤浪のルーキーイヤーとなった2013年に180イニングを投げ11勝を記録し、 WBC への参加や爪が割れるアクシデントに見舞われながらも1年間ローテーションを守りきりました。そんな能見にある新聞が自身3度目の開幕投手を目前に控えたインタビュー形式の取材を行った際に、藤浪について質問を行っています。新聞側の狙いとしては、江夏以来の記録を残した藤浪に対して期待しているとのコメントを引き出したいようでしたが、当時の能見は、表現としては良くないかもしれないけど僕は去年より悪くなっていると思いますとコメント。取材側は驚きを見せる中で、登板の際に見せるポーカーフェイスのまま能見は、このまま続けてもいいですかと確認を取ります。記者は当初の想定と違いながらも、もちろんですと快諾すると、能見は続けてプロとして1年間やったという余裕があると思うんです。でもそれは悪く言うと舐めるわけではないですけど、プロに慣れてしまった20歳という風になってしまう可能性もあると独特の言い回しで言葉を続けました。この時点で記者は能見が藤浪の1年目の活躍を目の当たりにしながらもどこか物足りなさを感じていることを察し、具体的に能見さんは藤浪に伝えたいことはありますかと取材の方向性を転換します。すると能見は確信に触れるように、ローテで年間170から180イニングを継続して投げるしんどさ、続ける大切さを知っていってほしいです。19歳の彼と34歳の僕とが同じランニング量だったとしたらおかしいですよね。そういえばランディにも、お前はそのままでは普通の投手になってしまうぞって言われていました。本人がどう感じて練習に取り組んでいくかにかかっていますと、藤浪の練習量に物足りなさを感じていることを明かしました。この年藤浪は左足を三塁側に踏み出すフォームで、右打者には強さを見せた一方で左打者に苦戦をしており、秋季キャンプ以降は中西清興一軍投手コーチの勧めで三塁側に3足ほど踏み出していた左足と右足の歩幅を1足半程度に縮めるフォーム改造を行っています。しかし中西コーチが付きっきりでフォーム改造の練習に付き合ったにもかかわらず、藤浪はすぐに新しいフォームを捨ててしまい、元のフォームへ逆戻り。さらに翌年の春のキャンプではエースとして扱いを受けたことから、明らかに走り込みの量が落ちたと言われており、ランニングの重要性を説いていた能見やメッセンジャーは、今後の藤浪が心配と口を揃えていたのです。ところがその後の藤浪はこの2人の心配をいい意味で裏切る活躍を見せます。タイトル獲得。しかしメッセの予言はまだ生きていた。藤浪は2年目以降も11勝14勝を挙げ、デビュー以来3年連続2桁勝利を達成し、2015年には入団4年目の選手として球団最高の1億7000万円で契約を更改。この年には脱三振王にも輝いており、当時の藤浪と大谷を比較する記事で、野村克也は投手という点では藤浪に軍配を上げざるを得ないだろう、入団以来勝ち星を伸ばし続けている上に今季は200イニングに迫る回数を投げたことでタフさも見せた。相変わらず制球は課題だが、阪神にしては珍しくエースの階段を上っている選手と言えると軽い毒ガス攻撃を交えながらも、投手としては大谷よりも上との評価を与えました。14勝を挙げ脱三振王を獲得した藤浪に、さすがの能見も9大点を与えているかと思えば、ここでも一貫して藤浪にはシッターを忘れておらず、199イニングでしょ、
あと1イニングなら200イニングなんですよ。人から見たらその1イニングで何が変わるって言われそうですけど、藤浪にはそこにこだわってほしかった。と、先発投手としての栄誉でもある200イニングを目指してほしかったと公言しています。このまま球界のエースに成長していくかに見えた藤浪でしたが、翌年は5月以降で大きく調子を崩し、7勝に終わります。この年藤浪はチームがクライマックスシリーズ争いの真っ只中にいた8月の中日戦で1回7失点の無残な KO を食らっています。試合後には金本智明監督が、僕も反省するところはあると表情を曇らせると、藤浪も立ち上がり何とかしないといけなかったけど余計なことを考えてしまった、早く一つアウトを欲しいと焦った部分があった、うまく変化球で打ち取ろうとかいらない欲が出た、野手の方リリーフの方に迷惑をかけて申し訳ないですとうなだれるしかありませんでした。この試合で降板した藤浪を公開説教したと言われている福留孝介は、2021年に僕が叱ったやつですね、プレーのことは一切言ってないと言い、続けて彼があの試合初回に7点取られた、その後ベンチに帰った時すぐ裏へ行って自分のバットと手袋、ヘルメットを持って戻ってきた。それを怒った。なぜかというと、彼は先発なので自分の投げる試合を分かっている。準備できるはず。その時点で彼は試合に入っていない。その姿勢を怒った。その姿勢で周りの選手は7点取られて続投できると思うか？どうだ？と、そういう話をした。と明かしました。翌年の藤浪も序盤では7試合に先発として登板し、3勝3敗、防御率 2.66 という数字を残しましたが、平均投球回が6回を満たさない上に36四死球を出すなど制球難に陥り、5月27日以降は無期限での2軍調整を言い渡されます。ここで2軍の鳴尾浜球場で待っていたのは、プロ入り2年目に能見と共に藤浪に叱咤の言葉を送っていたメッセンジャーでした。2軍降格となった藤浪が暗い表情を見せる中で、来日8年目のメッセンジャーは、お久しぶりですねと声をかけ、藤浪に背中を見てほしいと言わんばかりに予定されていなかった党内連携に飛び入り参加しました。メッセンジャーは練習で藤浪とコンビを組み、キャッチボールを遠くから眺め、もしアドバイスを求められた時のためにと自分のノートに藤浪のフォームについてペンを走らせます。練習後に記者から、藤浪と何か会話をと聞かれたメッセンジャーは、軽い挨拶くらいだよ、彼はまだ22歳、正しい道を歩んでいるがまだ若い、もし今からやり直したいと思うのならトレーニングを積むこと、そしてコーチのアドバイスを聞くことが大切だと思うよと、メッセンジャー自身が日本に来て大切にしていた2つの助言を送りました。ここまで能見や福留、そしてメッセンジャーの言葉を振り返ってみると、メジャーであえぐ藤浪にとっては耳の痛い発言ばかりと言えます。藤浪と同じく阪神からメジャーに挑戦した藤川球児は、3人と同じく愛ある助言を送っています。変化するチャンス、藤川がかけた言葉とは。藤川は自身の YouTube チャンネル内で藤浪に関する動画をアップし、その中で、一番大事なのは結果を出すことだけなんです、それしか求められてないんです、そんな人だけの集まりなんですと切り出しました。そしてメジャーの環境について、3年したらチームに誰もいなくなるくらいガラッと人が変わるんです、移籍が活発なので、このチームで馴染もうと思っても 4,5 年したらもう誰もいなくなっているんでと説明。さらにマナーがいいとか品がいいとか、メジャーのトップになった選手たちには求められるんですよとしつつ、だけど荒々しさの中で戦うので入り口と出口は全然違うよっていうのは慎太郎にも伝えたし、え、何これっていうシーンはすごく多いと思う、カルチャーショックみたいなと、日本とは全く違う状況で結果を求められるとしました。そして最後に藤川は、藤浪が1年契約ということもあり、
正直相当厳しいと思う。本音はね、としながらも、そこを慎太郎に打ち破ってほしいし、やっぱりタイガースに揉まれてすごく辛かった中で、今回は大きく飛び立っていけるチャンス、とエールを送りました。いかがでしたでしょうか。今回紹介した発言に共通しているのは、藤波はこんなもんじゃない、とその高いポテンシャルを認めているメンバーだということです。それだけに、メジャー移籍してからも阪神時代と変わらない炎上を繰り返す藤波にはもどかしさを感じているはずなので、先発で躍動する藤波をぜひ見てみたいですね。